はい、皆さんこんにちは、聖書の学びを、共に、したいと思います。今ですね、シリーズで、その三条の水訓を学んでますけども、それでですね、まあ、先週イエス様が、良い行いについて、説明をなさった中に、まあ、人に対して、何かあげるということと、それから祈りについて話してあったんですね。で、今日はですね、いよいよ、主の祈りということで、祈りの、まあ、サンプルというかな、このように祈りなさいというところを学んでいきます。聖書の箇所は、マタイによる福音書の、6章の9節から、見ていきます。主の祈り、マタイによる福音書の6章の9節ですね。実は主の祈りはね、実は合計6個の祈りがあります。ほんで、初めの3つは、神様に関する、まあ、祈りなんですね。で、残りの3つは、まあ、人間に関する、祈りになってます。それではですね、主の祈りを、学んでいきましょう。マタイによる福音書の6章の9節、まず読んでみます。だから、こう祈りなさい。天にいます、私たちの父よ。皆が、崇められますように。この一番最初のですね、主の祈りの一番最初の部分、これ非常に驚きなのが、まずですね、私たちのお父さんに対して、神様はお父さんって呼んでますね。お父さんに対して祈りなさいと。で、ここで使われている、天の父よって、私たちの父よっていう、この父よっていう言葉は、まあ、ギリシャ語ではパターっていう言葉なんですけど、どっちかというと非常に、身近なお父さん。まあ、英語で言ったら、dad。日本語で言ったら、どう言ったらいいかな、まあ、お父ちゃんみたいな感じのですね、まあ、パパっていう感じの言葉なんですね。だから、はっきりわかることは、私たち、イエス様は、私たちが、お祈りをするときに、神様はですね、なんか遠いところにおられる方じゃなくて、もう私たちのお父さん、まあ、お父ちゃんなんやと。ほんで、非常に身近な方で、そしてもう私たちのすぐ横にいてくださって、私たちはその神様の家族になって、まあ子供になったってことですね。だから、なんか祈るときに神様が遠くにおるような感じじゃなくて、もうすぐ横で私たちの祈りをですね、優しく聞いてくれてる、まあお父ちゃん。そういうことやと思うんですね。大体、神様との祈りっていうかな、するのに、やはり神との深い交わり、やはり、親子の交わりが深くないと、いろんな意味でやっぱし、祈りは十分僕は届かないと思うんですね。まあ、とにかく深い交わりを持った、まあ、お父さん。で、またですね、非常に興味があるのは、ここでわかるのは、人に対して祈るのでもなく、天使に対して祈るわけでもなくですね、また創造の神様、まあ、いろんな創造の神様は日本にいると思うんですけど、創造の神様に対して、歴史上存在しなかった、そういった人に対して祈るわけでもないし、あるいはですね、人間が勝手に作った、偶像、まあ、偶像は何やかんや言うてもですね、芸術作品でしょうけど、仏像もですね、あれはやっぱり人間が作ったもんであって、その人間に作られたいうかな、作られた偶像を拝むことでもないし、またですね、岩や木や川や、そういった自然に対して拝むわけではないと。ここではっきり分かることは、私たちの、父なる神、神様に対して、で、ここでもう一つ面白いのに、なんで父なる神なんだっていうことを思ったことないですか？なんで巫女なる神、あるいは聖霊なる神様どうなっちゃったんだと思うかもしれませんけど、神様お一人ですから、当然ですね、三人の神様いるわけじゃないんですね。だから、私たちは本当の、三位一体の神様にお祈りしてるんですけど、ただですね、三位一体の、理解の中で非常に大切なのが、それぞれのですね、父、御子、聖霊様が、違う、まあ、役割を持ってるというかな。ほんで、父なる、神はですね、計画をなさる神様なんですね。いわゆる、何か物事を決める。神様。で、まあ、神様というか、決めるお方なんで、で、当然ですね、私たちが祈るときは、物事を決める、計画なさる父に、まあ、祈ると。巫女に祈っても僕はいいと思いますけども、同じ神様なんだから。ただ、巫女なる神様、イエス・キリストはですね、父なる神が決められたことを実行される、お方。そして、聖霊様はですね、それを必要なものをすべて与えはる、お方。っていうことに、大体一般的に理解されています。まあ、どち
ちなせよね、父なる神に私たちは祈ると。でしかもここで面白いのが皆が崇められますようにって書いてあるんですね。ここで崇められるっていう言葉はギリシャ語では清められるっていう言葉なんですけど、本当は、結局ですね、神様の名前が、清められる、まあ、崇められる。で、この言葉はですね、もともと、特別に扱うということなんです。何かその、なんか、その、ものをですね、清いもの、ことに使うために特別に、まあ、置いとくっていうかな。だから、特別扱いするいうことで、まあ、あなたのお名前が、まあ、特別に扱われますようにというところから、まあ、清いって意味から崇められるっていう意味になるわけなんですけど、ただ、ちょっと皆さんに聞きたいんですけど、神様がどのようにして、ご自分の栄光を表しはるか知ってます？神様がどのようにして自分の名前を清くするかいうか、ご本人の名前をその、崇められるようになさるのか。これはですね、まあ、レビ記をちょっと読んでみたらわかるんですね。これは私たちを通して、神様はですね、ご自分の栄光を表すんですね。ちょっとまあ、読んでみると、レビ記の 10-3、ちょっと読んでみます。レビの 10-3。主が仰せになったことは、こういうことだ。私に近づく者によって、私は、自分の清さを表し、すべての民の前で私は、自分の栄光を表す。このレビ記の 10-3 の部分は、実は祭司に対して、関することなんですね。まあ、ちょっとアロンとこれはモーセの、会話なんですけども。で、神様は、私に近づく者によって、私は自分の清さを表すと。つまり、近づく者というのは、これ祭司によって自分の清さを表し、で、そのすべての民の前で私は自分の栄光を表す。実は私たちクリスチャンは、油注がれた祭司なんですね。祭司になるには油注がれなくちゃいけないんですけど、私たちクリスチャンはですね、聖霊様の油が、注がれていて、聖霊の宿りとともにですね、私たちは全員ですね、祭司になってます。ですから、クリスチャンを通して、聖霊様の力を通して、私たちがですね、その良い行いをすることによって、周りの人たちが、わー、クリスチャンの神様は素晴らしい。ちょっとちゃうなと。私たちが自分の力でやったって、何もできませんけど、私たちは本当にもう惨めな、なんですか、心の貧しい、もんなんですけども、私自身はですね、私たち自身は全然飛んでない。何もできないようなもんですけど、聖霊様の働きによってですね、私たちクリスチャンが余裕を行い、余裕働きをするときに、初めて、まあ、神様の栄光が現れるということなんですね。ですから、まあ、私たちはですね、ぜひですね、良い行いを、すべきだと思います。で、この次に、主の祈りはですね、この後、何とおっしゃったかというと、こんなことをおっしゃったんですね。御国が来ますように。御心が天で行われるように、地でも行われますように。ここで御国が来ますようにっていうのが、まあ、二つ目のお祈りなんですけども、これ私初めて読んだ時ね、ちょっと思ったんですね。そんなん、御国が来ますようにって祈るって言うけど、これは神様がやりはることやから、何も私たちがやることちゃうんちゃうかな。なんでか言ったら、御国が来ますようにって神様は御国が来ること約束してんねんから、ちょっとさっさとやってもらえて、私たちがなんで祈らんとあかんのかな、思うとこないですか？で、またですね、なんちゅうかな、ここで私思ったのが、御国が来ますようにって言う以上、まだ御国は来てないと、いう理解でええと思うんですね。ここはね、このことを理解するのは、この箇所を理解するのは、やっぱり私たちは、祈りとは一体どういうもんなんだっていうことをちょっともうちょっと分かっとかんとあかんと思います。祈りっていうのはですね、実は、100%、全部聞かれるんですね。そう言ったらびっくりするかもしれんけど。で、大体ですね、三つのパターンに、答えが分かれます。祈った後にですね、一番最初に、のパターンが、すぐに祈りが聞かれる。で、これはですね、当然、まあ、神様の御心に沿った祈りだったんで、すぐ聞かれると。これは非常に分かりやすいと思うんですね。で、二つ目のパターンは、待て。
祈ってですね、すぐには、その結果現れないんですけども、まあ、待ってたら、思った通りのことが起こると。まあ、これも基本的には祈りが、聞かれるという。これ、まあ、いいんですね。で、三つ目のパターンは、自分が祈ったことが、もっといい結果になる。この三つ目の部分が非常に面白くて、自分たちが祈った内容がですね、私たちあんまりにも人間って愚かですから、実は祈ってもですね、やはり、神の目から見たら、もっといいものがあるということで、神様が自分のですね、御心の通りにもっといいものを私たちに与えてくださるんですね。この場所をもうちょっと深くわかるためには、聖書の御言葉、ちょっと見ていきたいと思うんですけども、第一ヨハネの、5章の14から15。今日はちょっといろんな聖書の箇所を読みますけど、第一ヨハネの5章の、14から15を見ると、こういうこと書いてあります。何事でも、神の御心にかなう願いをするなら、神はその願いを聞いてくださるということ。これこそ神に対する私たちの確信です。私たちの願うことを神が聞いてくださると知れば、神に願ったそのことはすでに叶えられたと知るのです。ここで14節非常に大切なのが、何事でも神の御心に叶う願いをするならもう 100% 聞かれるっていうんですね。しかももうそれはすでに叶えられるっていうんです。早い話が、私たちの祈りの基本的なものは、神の御心に沿った祈りであるかどうか。で、先ほど言った三つ目のパターンも、祈りが聞かれてないように私たちは勘違いしてるんですけど、でも実際にはちゃんと神様の御心通りに祈ったことが聞かれてるんですね。これ分かりやすく言えばですね、例えばちっちゃな子供がいて、そのちっちゃな子供が、親にですね、お父ちゃん、アイスクリームちょうだい言うて、で、まあ、その親はですね、まあ、ほんならちょっと一個買ったろか言うて、アイスクリーム買ってあげると。ほんで、食べ終わったら、もうほんまに10分もせんうちに、またですね、その子が、お父ちゃん、アイスクリームちょうだい、お前さっき食べたやないかい、いやまあ、アイスクリームちょうだい言われて、まあ、親、でも、お前さっき食べたから、もうちょっと我慢しなさい。やっぱ言うと思うんですね。ほんで、そう言うとったら、もうつい10分、20分、また経ったら、あらーじゃあ、アイスクリーム必要だ、あそこにセブンイレブンがあるけど、あそこにローソンがあるから、ちょっと寄ってとか言って。ほんで、お前なんで行きたい、アイスクリーム欲しいって言われても、賢いお父さんやったら、まあ、賢い親やったらね、当然ですね、この子にとって最もいいものを与えると思うんですね。だから、よし、わかった言うて、結局その日は人参と、ブロッコリー与えると。そんな感じでね。で、その子にとっては、もう、いや、人参にゃーと言うかもしれんけども、結論的にはその子にとって、いいものが与えられてるんですね。で、結論的には神の御心に沿った、結果になると。これが実は祈りなんですね。だからこの御心に関して、御国に関してはどうなってるかというと、神の御心っていうのは、神の御国の、まあ、建国なんですね。神様の御国が来る。で、ちょうどですね、これはお父ちゃんが、子供たちにね、みんなすまんな。今いてる家、ちっちゃいし。ほんまになんかこう大変な、もうみんな同じ、お兄ちゃんもお姉ちゃんもみんな、一つの部屋でみんなゴロ寝して、ほんまにもう今借家で、非常にちっちゃな家でやってるけども、お父ちゃんはな、あんたち約束するで、今からみんな、もう素晴らしい豪邸に、もうすぐ連れてたるからな、お父ちゃん今から新しい家買うから、すごい豪邸に連れてたるで言うて、で、子供たちがですね、子供がお父ちゃんに、お父ちゃん、新しい家に早く移れたらええね、なんて言われたら、お父さん、そら嬉しいと思うよね。あ、この子かわいい。この子は私の、まあ、見心っちゅうか私の思ってることをよう分かってる。お父さん、僕らみんな、新しい家に早く行けたらいいね、なんて言われたら、実はこの、三国が来ますようにっていうのは、そういったことでですね、神の御心に沿った祈りで、その通りになると、こういうことなんですね。
で、この後ですね、実は、御心が、天で行われるように、地でも行われますように、まあ、これが三つ目の祈りなんですけど、これもやはり御心。天で行われ、地でも行われますようにということは、まだ今、私たちが住んでる、この地上は、地上では御心が行われていない。ほんで、当然ご存知のように悪魔の支配下にあるんですね。ほんで、悪魔は人間なんかどっちかってどうでもええ思ってるし、それから悪魔はですね、その人間たちに他の人間なんかどうでもええと思わすようにこう、この地上でやってて。だから私たちがですね、神の御心は、私たちがですね、その善、義というものを、その聖霊様の力を通して、この、まあ、愛を持って、この教会がですね、この地上で、神の技をする。で、まあ、いい行いをすると。で、そのために教会があるんですね。ですから、そうやった時に神の御心が、この地上でも、行われ、そして私たちの、まあ、行いっていうかな、良い、姿を見て、人々が神の名をまた崇めるという、これが神の御心なんだということで、またこの祈りはですね、そういった御心が、地でも行われますようにと祈るべきだっていうんですね。で、ここまでは、この三つの祈りはですね、やっぱり神様に関する、祈りやったんですけど、この後ですね、主の祈りは、こういうことです。マタイの、6の11。私たちの日ごとの糧を、今日もお与えください。この日ごとの糧って呼ばれている部分は、実はこの糧っていう言葉は、ギリシャ語では、パンを示す言葉です。つまり、今日一日分ですね。今日一日分一日分の、パンを与えてくれと。こういうことなんですけどね。大体私たちね、その日その日の、例えば生活する、なんちゅうかな、お金っていうかあってもですね、やっぱり不安なんですね。私たちは、将来に対する不安とか未来やね、将来未来に対する、不安があるんで、どうしてもね、今日だけじゃなくて、それはあと10年、20年、それはもう年金もってずっと生活何十年できそうなお金ってやっぱ言ってると思うんですけど、ただ聖書を見ると、神様がイスラエルにそのパンを与えた時、いわゆるマナーを与えた時に、マナーをですね、1日以上こう集めてきたら、たくさん集めたら全部、その集まった、余計な分は腐ってもうたんですね。つまり1日分だけ神様、そのマナーを与えた。私たちやっぱしね、その日その日、一生懸命その神の御心を沿った生活すべきなんですね。やっぱり未来のことは神様に任せるという、そういう態度が必要なんでしょうけど、私たちは欲があるんで、この地上で生活がものすごく不安なんで、で、不安に思うのは神を信じてないからなんですけども、で、どうしてもね、もっとって思ってしまう。で、またね、悪魔は、イエス様をその誘惑するときにイエスさんにね、そこにはその道に落ちてる石をあんたお腹空いてるからパンに変えてみと、そんなことを言うんですけど、その時にイエス・キリストが答えたのは、人はパンだけで生きるんじゃないと、神の口から出る一つ一つの御言葉で生きるんやってイエスさん答えはるんですね。ですから、ここのパンっていう意味は、神様、今日私たちがですね、生活するために必要なものをお与えくださいっていうのも一つですけど、もう一つはやっぱし、神の御言葉を、今日一日生活するための御言葉を与えてくれと。その神の御言葉を元にしてですね、私たちは今日一日、生活できるように、させてくださいと。そういう意味だと思いますね。で、この後ですね、イエスさんは、こういう、ことになるんですね。12節。私たちの、負い目をお許しください。私たちも、私たちの負い目のある人たちを、許しました。これは面白いですね。多分、ビデオ見ておられる方でも、そんな私許してくれって神様は言うけど、私何も悪いことしてないなんて言う人いてると思うんですね。私何も許してくれ言うこともないし、人を許す内容もないし、私何も悪いことしてないって思ってるかもしれませんけど、ただですね、この箇所はどうやら非常に、多分重要な箇所みたいで、なんとですね、この主の終わりのお祈りが終わるのが、13節までなんですけども、そのすぐ後にイエスさんが同じような内容をまたリピートしちゃうんですね。14節、15節で。ちょっと13節飛ばしますけど、ちょっと14、15、読むとこう書いてあるんですね。もし、
人の罪を許すならあなた方の天の父もあなた方を許してくださいます。あの今の14読んでます。しかし人を許さないならあなた方の父もあなた方の罪をお許しになりません。なんとですね、主の祈りを祈ったすぐ後にですね、また同じように、人を許さないんやったら、あんた許されないよ、なんてことを、神様言うんやね。あんで、イエスさんに言うて、で、これ、やっぱり、イエス様の目から見たら、許すっていうことは非常に大切なことなんでしょう。私たちが祈るときに。で、これ実はですね、理由があるんです。あんで、これはですね、私たちは確かに、信じたら、私たちの罪は全て許されて、そして、私たちは罪人なんですけども、義と認められる。だから私たちは天国に行けますけど、しかし、多くのクリスチャンがちょっと勘違いしてはるのが、私たちのやった行い、まあ悪いことっていうかな、そのすべて、実は神の前にさらけ出されてしまうんですね。で、この箇所はですね、第一コリントの、3章の、13から15、ちょっと読んでいます。第一コリントの3章の13から15、私たちクリスチャンがですね、天国に行ったら一体何が起こるのか、ちょっとこう読んでみますね。13節。各人の、働きは明瞭になります。その日、それを、その日、その日がそれを明らかにするのです。というのは、その日は火と共に現れ、その日がその力で各人の働きの真価を試すからです。もし誰かの建てた建物が残れば、その人は報いを受けます。もし誰かの建てた建物が焼ければ、その人は損害を受けますが、自分自身は火の中をくぐるようにして助かります。まあ、林がですね、クリスチャンになったら自分たちがやった、この地上でやったことがすべて洗いざらいさらけ出されて、ほんで、まあ、ここでは火を通すように、まあ、真価が問われる。私たちクリスチャンは確かにですね、罪は、許されてますけども、私たちがどんなことやった、いうことは全部、まあ、問われてしまう。ほんで、ある人は、神様に許しを請うてるんで、まあ、許してもらえるんですけど、人によってはですね、人を許さないし、自分の許しも請うてないんで、当然ですね、まあ、真価問われた時に、悪いことというか、全部、ええことまで焼かれてしまうか、消えてしまう。ほんで、火の中をくぐるようにして、まあ、だから火の中くぐるが、火事にあった人というのはもう服ボロボロや思うんやけども、多分煙の匂いで臭いし、自分の持ってたもん全部消えてまうと思うんですけど、もう火の中をくぐるようにしてボロボロになって、もう、で、助かりますと。こういうことなんで、まあ、全然、もう、ちょっと変な言い方で、ちょっとかっこ悪い言い方でいいのかな。まあ、そんなんでね、私たちやっぱり人々の、私たちは、神に自分の、許しを請うと。で、私たち気がついてないかもしれんけど、結構、私たちが一言言うた言葉で、人を傷つけたりしてるんですけども。で、最後にですね、最後の祈りは、13節。イエスさんこう言うんですね。私たちを試みに合わせないで、悪からお救いください。で、その後ですね、国と力と栄は、とこしえにあなたのものだからです。アーメン。この国と力と栄は、とこしえにあなたのものだからですっていうのは、聖書にちょっとカッコでくくってると思うんですけど、この部分はですね、多分誰かが、後で付け足したんじゃないかなというふうに多くの、学者が言ってます。ですから、まあ、元々のオリジナルの部分になかったんちゃうかと。今、これはよくは分かってないんですけども、多分ですね、この部分は後から付け足されたのかもしれません。まあ、どちらにせよね、ポイントは、私たちを試みに合わせないでほしい。で、悪から救ってください。試みいうのは、まあ、テストですね。テスト。誘惑。神様が、どういう時に私たちを、のテストし合うかしてる？あるいは、誘惑を許す言い方いいのかな？これはね、実は、神が、これ、よう聞いといてほしいです。神が私たちを信じられなくなったとき。ちょっと聖書の箇所ですね。申命記の8章。私が好きな箇所で、私はここ新八って呼んでますけど、新八ちゃんをですね、ちょっと読ませていただきます。新八ちゃんの2節。申命記の8章の2節。新八の2。こう書いてますね。あなたの神、主が、この40年間の間、荒野であなたを歩まされた全行程を
覚えていなければならない。それはあなたを苦しめて、あなたを試み、あなたがその命令を守るかどうか、あなたの心の内にあるものを知るためであった。神様が私たちをテストするのは、明らかにですね、私たちのことが、まあちょっと、不安に思いはずるかな。私たちが神を信じないのは罪ですけども、でも、人間は、もともと罪ですが、神は私たちをやっぱり、信じられないですよ。私、人間でも人間信じられへんのに。で、どうなってるかというと、悪魔ちゃんはですね、絶えず神様のところに訴えに行っとんですね。ほんで、悪いことをするのは、神様はまず私たちを誘惑しないし、悪いことを実際にするのは悪魔なんですけども、ただ神様はですね、悪魔がこんなことさせてくれ、こんな悪いことしてくれ、させてくれ言うても、それを許可はやっぱり神様はしはるんですね。悪魔もですね、神の許可なしにはやはりできない、勝手には。でも、悪魔がですね、神様、あそこに、クリスチャンで誰だよおると。でも、もしこんなこと起こったら、彼女は、あんたのことをもう愛せなくなるよと。もう教会にも行かなくなるし、もう彼女は絶対、あんたのこと全然考えへんで、神様、今なんかええ格好しとるけど。ほんで、神様考えるよね。わかった。ほんだらちょっと誘惑してみと。ほんで、悪魔やったら、神様はじーっと見とるよね。神も、悪魔も。もう、悪魔なんか、って言うて、もう必死になって、誘惑して。ほんで、案の定ですね、誘惑に、落ちてしまうというケースが多かったりして、神様を悲しませるという。大体ね、それに対して、やっぱしね、ここの祈りは、どうか私たちをその試みに合わせないでほしいと。ほんで、特にですね、私たちが悪の、悪に、に、影響を受け取ったら、それから助け出してほしいという、この、祈りがあるんですね。主の祈りっていうのは基本的にですね、こういったその、神様の御心に沿った、祈りは何なんだ、ということを教えてくれてるんですけど、ただ、ちょっと、結論から言わせてもらうと、私たち大体祈るとき、どんな祈りをします？大抵ね、私たちの祈りっていうのは、例えば自分の、生活の、ことやったり、あるいは試験に受かりますようにとか、あるいは病気が、治りますようにとか、やっぱり、人間関係がうまくいきますようにとか、そういった感じの祈りをすると思うんですね。決してそういう祈りをしちゃいけないということじゃないと思いますけども、私たち、お父ちゃんに、本当に、自分の気持ちを全部伝えていいとは思うんですけども、ただ、よく見てみると、私たちの祈りの、つまり、多分、もう大半中がほぼすべて、この地上に関することじゃないかと思うんですね。この地上で何とか生活できますように、この地上で何とか、うまくいきますように。ほんで、悪魔は、私たちをこの地上に、いる私たちに、この地上での生活に不安を思わせる。お前、不安やろうと。ほんで、将来心配やろうと。で、不安や心配で、私たちをこう、なんていうか、怯えさせて。ほんで、もっと頑張れ！もっと頑張ったら幸せになる！もっと頑張れ！言うて悪魔言うんですね。で、もっと頑張れ！言うて、私たちはものすごい忙しい。で、ものすごい忙しくて、とても神様のことを考える時間すらあれへん。ほんで、一週間のうち一日だけ神様のために置いとけっていうその安息日すら、もう日曜日教会にも行かない。なぜか言ったらもう忙しいもん。忙しいし、そんなもんあった。ほんで、悪魔ですね、頑張れ！頑張れ、お前不安やろ、不安やろ、頑張れ頑張れ言うて、この地上のことばっかり、この地上で、なんとか必死になって生きていくことばっかり、悪魔が私たちに、支えてきて、ほんで私たちも必死になって、はっはっはって必死になって、もう忙しい忙しいんで必死になって働いて、最終的にどこに行くか言うと、死んでしまう。ほんで死んだ時に多分初めて気がつくんでしょうね。あれ俺、何してたんやろ、何のためにあんだけ忙しかったんやろ。実はイエス・キリストのあの十字架っていうのは、この悪魔の、暗闇の世界というか、この閉じ込められた、悪魔にその、縛られた、ここから解放するために、この暗闇から解放するために、私たちを自由にするために、十字架があるんですね。で、本当は私たちは地上のことを考えるんじゃなくて、
神の御国のことを考えなくちゃいけない。この主の祈りっていうのは、神の御国を、に関すること、そして神の御心に沿った祈りをすることなんですね。神の国と神の義をまず第一に求めなさい。そうしたら全てが与えられる。私たちの祈りっていうのは、ほとんどがこの地上のことばっかり考えてて、神の御国のことは全然考えてないことが多いです。しかし、主の祈りは、イエス様がですね、このように祈りなさいという、サンプルですね。で、このサンプルは、神の御心に沿った祈りをする。で、そして神の御心に沿った祈りをしたら 100%、当然聞かれると。で、これが本当の祈りの姿であって、私たちがですね、地上のことを思ってばっかりの祈りじゃないんだと、こういうことですね。最後に主の祈りを再び、一緒に、読んでですね、今日のメッセージを、終わりたいと思います。もしあなたがですね、お祈りをするときに、この地上のことばっかり心配してお祈りしてるんだったら、ぜひですね、この主の祈りをもう一回、思い出されて、まず第一に、神の御心を第一にする。神の国、神の、国と神の義をまず第一に考えるんだということをですね、そうすればですね、平安中かな、ピース。そうでないと、私たちが悪魔のごまかしいうか、嘘を信じ込まされて、この地上で何とかしようしたって、答えありまへん。そんなもん、やったって無理無理。だってこの地上は、には答えはないし、私たちはもうこの地上の人間じゃないんですね。クリスチャンはもう、本当、将来、本当に、御国の人間なんだ。読みます。天にいます、私たちの父よ、皆が崇められますように。御国が来ますように。御心が天で行われるように、地でも行われますように。私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの負い目をお許しください。私たちも、私たちに負い目のある人たちを許しました。私たちを試みに合わせないで悪からお救いください。アーメン。はい。それでは、最後に簡単にお祈りします。神様、あなたの御言葉を感謝します。主の祈り、このように祈りなさいとあなたはおっしゃいました。どうか私たちが、あなたの国、神の国と、神の義をいつも考えることができますように、私たち弱きしもべですが、聖霊様の力を通して、あなたのご栄光をこの、暗闇の地上で表すことができますように、それにはどうか私たちがこの地上での、悪魔の誘惑、そしてしがらみ、そして心配事がなく、あなたに信頼して、この地上を、世の光、地の塩として生きることができますように、どうかこの弱きしもべを強導いてください。イエス様にお願いします。アーメン。はい、以上でした。バイバイ。